おはようございます、菅健太よいしょ。さあ、ということでデジャブです。皆さん分かりますか？菅チャンネル見たことある人だったらもう必ず読めると思いますけど、6号の手にやってまいりました。原点、はい、さあ始まりました。ありがとうございます。おはようございます。ここどこに来てますか？6号土手。とりあえず街ブラを散策しながら、はい、あるところにちょっと行ってもらいたいので、ちょっと一旦もう目につくところ。街ブラですか？街ブラです。一発目は原点に戻ろうということで、今日は街ブラをしていきたいと思います。まあ、やっぱりね、こう懐かしいところを巡りつつ気持ちを新たにやっていきたいと思います。ちゃんとマスクをしてね、操作ディスタンスということで、ここから菅チャンネル第2章始めていきたいと思います。うわさあ行こう。おい、あ、そっち、こっち、それやったな、お前も。こっちです、こっち行っていいですよ。こっち行って向こうで、ここ向かってますっていうやり方。あ、懐かしいな。懐かしい。持ち帰りを買って、これはじゃあ後で行きます。後で行きます。結構お店開いてますね。ありますね。はい、あの時はそんな意識もしなかったけど、はい、余裕を持ってみると見える景色が違いますね。街ブラもね、慣れてくるとね、はい、見える景色が変わるから。名言1。ああ、あれこれあったっけ？ここっすね。いや、ここら辺ここら辺で行ったんですよ。あれ、これどこ向かってます？嘘だーみたいな。あ、そう、ちょ、俺は知らないからみたいな言ってた。あっち戻りながら言ってたよね。どこに向かってます今？これ今、とりあえずあの行ってもらいたいところに行きながら。そっち側は打ち合わせしといてよ。真逆、真逆。ちょ、嘘だ。ちょっと待って、止めるよ一回。止めない。止めるな。カメラ止めるな。違う。ここで、ね、はい、はいですね。で、喧嘩すんな、喧嘩すんな。いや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 、そこはなんかやっといてくれよ、うんたらかんたら。喧嘩はするな、喧嘩はするなって2回言ってくれてます。よく覚えてるな。すごい自信満々に。そうなの、嘘ついたのお前。じゃあ喧嘩すんな、喧嘩すんな、喧嘩をするな。最初の頃はさ、俺が喧嘩してるわけじゃないから。そうなんですよ。途中でなんか変わったんですよ。宮本対杉村だったのが、スタッフ対菅。ここら辺でやってた気がするんだよね。これ誰得だよね。いや、これはもう第1回を見たあの16万人ぐらい。そうだよ、なんだかんだ16万視聴されてますから。行きましょうよ。じゃあ土手の方行きましょう。もう土手だから、はい、1回目は光が強すぎて、すごいすごい、もうなんか、うわ、なんか新海誠の世界観。うわわわわ、うわ、すごいね。なんか陰と陽がすげえ、すごいな、熱っ。わあ、思い出すこの感じ。あれ、これ渡ったんだっけ？渡ってない。そこだよね。渡ったら神奈川県になるから。あ、話したね、そんな話したよね。箱根駅伝の話だよね。出ました。そこらに座ったよね。ここらに座ったっけ。サムネがね、あるんだね。調べられるのがいいよ。あったそこじゃない。あ、そうですね。聖地巡礼を自分でするっていう、こんな感じじゃないですか、大体。行けてるっぽいけどな。もうちょっと近いね、俺もね。まあでも、まあ近い、こんな感じじゃないですかね。来た。お、雨が降ってきた。出た、雨音。雨音。ちょっとマジで見て、これ、この境。あの、雨の始まり初めて見たから。すげえ。ちょっと。ちょっとあそこの橋の下に逃げましょう。やばい。急にすごい、あ、すごいよ。やべ、これやばいって。波乱の幕開けだよ。うわ、
めちゃめちゃ強くなってきた。ここで見えるショーシャンクの方。やばいややばいややばいや、思ったより強いわ。行くか。行きますよ。こわもてだったんだよな。やっぱちょっと怖いわ。やるなら許可を取っていただかないと。こんにちは。はいはいはい、なんと覚えててくださいめちゃくちゃ笑顔で対応してくれました。怖さ1ミリもない。行きましょう。とりあえず今の状態を。お、まあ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 、ボール一回ちょっと合成してみて。分かった分かった、一回ね。まあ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 、まあ、すごい遠くまで行った。あれでもやっぱ奇跡だね。奇跡ですよ。1年前の1打目っすよ。 あそこ、うん、グリーンあるじゃないですか、うん、75番って書いてある、うん、あそこのグリーンに乗っかったら、うん、じゃ切りのいい感じで750円プラスしてあげますよ。75だから。はい。おおお、嘘、乗った乗った乗った違う違う、すいません。やっぱ俺そういうのがあった方がいいのかもしれない。じゃあ乗せます、100円のところで。乗せたら、いやない、お小遣い制度はないよ。なくなった。あれ6万ぐらいあったよ、ね、高評価合算6万2000円ぐらい。ああ、じゃあマジで一発でいけたら6万くれ。うわ、やばい、おお、こういうことか。そういうことですね。今100ぐらい行きましたね。行けた？うん。当てようぜ、あの100。よーい。おい。6万。何で6万？150を超える。あー、オーケー。形で。はい。新しい掃除機買おう。飲み現金って渡したら OK。あー、欲しい。惜しいなぁ、痛いんじゃったなぁ。買ってきました。懐かしい。うわ、うまいっすわ。まだ、最初に食べたかったけど食べれんかったっすわ。まっすね、これは。え、食べましたっけ。あ、そうだ、食べれなかったんだ。あ、そうだ、まるまるプレゼントしました。そうそうそう。じゃあちょっといただきます、念願の1年半越しに。はい、こちらの、伊藤さん、伊藤さんのスワマ、いただきます。おいちー、久しぶりに聞いた。あ、え、ちょっとマジで久しぶりのスワマ、うまいな。さあ続きまして、やっぱ私夏らしいことはできてないから、かき氷。すごい、パイン味、ふわふわというよりはシャリシャリのタイプ。ね、いただきます。あ、なるほど。あれ、これあの、なるほどね。まあ、多分分かってるけど、あんまりいいしな。パイナップルでもないのかな、これ。パインやめ。あ、パインやめね。もう完全パインやめよ。あ、すごいよ。でもこことかすごいかも。どう、全然違うもん、色が。あるじゃないのよ。おいしい。ここに固まってたわ。あー、来てる来てる。すいません、伊藤さん、早とちりしました。私はこれは混ぜて食べましょうっていう話ですね。ごちそうさまでした。新しい。はい。なんだ。
や、いるかなと思って、こういうのセカンドシーズンから、あ、第2章から、もういいです、セカンドシーズン、はい、おそらくセカンドシーズンってみんなも言うと思うんで、みんなもね、はい、どっちでもいいです、もう第2章でもセカンドシーズン、はい、いい、ちょっと俺でもこれ1個やっぱ伝説を作ろうぜでいいのかなっていう、あ、第1章はやっぱ伝説を作ってきたわけだから、うん、はい、ちょっと1個おというわけで、スガチャンネル第2章、この6号土手からまた気持ちを新たにやっていきたいと思います。面白かったなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。伝説の継続、ご用悪いんで作ろうぜ一回もらっていいですか伝説を作ろうぜ、はい、これでいこうと思います。いいな、やっぱすごい良かったとかだね、俺のそのご用が弱い、素晴らしい、頑張ります、えいえいえい、あー